いたします。またご案内いたします。鬼怒川温泉方面新藤原行き1番線からの発車です。鬼怒川温泉方面新藤原行きは1番線からの発車です。ご案内いたします。鬼怒川温泉方面新藤原行き1番線停車中の列車、停車車2番線の列車をご利用ください。鬼怒川温泉方面新藤原行き1番線からの発車です。2番線停車中の列車ご利用ください。2番線は新藤原行きです。足元にご注意ください。いいよ。
学生さんの方に聞こえますよ。